イムの大技16のガッツでロキ重賞。ギアゴルフが高笑いで復活、点を割る3つともへの覇王色激突。皆さんこんにちは、私はシレンナです。ワンピース第1182話のネタバレ速報が入ってきました。タイトルは真の支配です。扉絵リクエスト、大和の輪の黒曼勇気。鈴子でお墓参りをする。この話は1181話の直後から始まる。イムは以前のロキの竜形体の攻撃による影響を全く受けておらず、未知の力を使って巨人王の目の前に直接テレポートする。イムはマキと呼ばれる闇のエネルギーを集中させ、巨大で凝縮された黒い矢を放つ。ロキは氷の技原初世界を使って反撃し、その一撃を引き返し、空中で矢を瞬時に凍らせる。その抵抗に苛立ったイムは、以前見られた裁きの剣ネメシスに似た凝縮されたマキの刃を召喚し、破壊的な新しい名前付きの攻撃16のガツを放つ。攻撃は見事に命中する。ロキは地面に膝をつき、重傷を負って血を吐く。イムは彼を冷たく見下ろし、そなたは奴ではないという。これはイムとジョイ・ボーイ及びニーズホックとの間の未解決の歴史への直接的な言及である。突然、リズミカルな解放のドラムの音がエルバフの戦場に響き渡る。場面はルフに切り替わる。彼はついに食事を終えて体力を回復し、再びギア5に変身して狂ったように笑っている。これにより、非常に詳細に描かれた絶対的に壮大な見開きページへとつながる。ルフィが戦いに飛び込み、イム、ルフィ、ロキの間で天を割るような巨大な3つともへの覇王色の覇気の衝突が起こる。イムがムーガ神の支配を見せてやろうと宣言すると、黒い稲妻が駒全体を覆う。その後、場面はメインの戦いから麦わらの一味の他のメンバーに切り替わる。サンジは神の騎士団との以前の衝突を経て、ボニーに運ばれながらついに意識を取り戻す。ボニーは彼をからかう。サンジ、起きたか。お前はエッグヘッドの時のように、いつもかませ犬にされるな。最後のコマで、この話は大きなクリフハンガーで終わる。ソマーズ星が突然空から降りてきて彼らの退路を断ち、サンジたちのグループと対峙する。72柱の魔人を刺激し、天国から落ちたルシファー。イムのキャラクター設定は果たして悪魔なのか、それとも天使なのか。この伝説の世界の王は、おそらく悪魔の実の起源でもなく、宇宙から来た月の人でもなく、かつてただの普通の人間の王に過ぎなかったのかもしれない。さらに言えば、彼はかつて世界を救おうとした伝統的な善人でありながら、最終的に引き返すことのできない破滅の道を歩むことになったと言えるかもしれない。この全てを招いたもう2人の重要な人物が、ジョイボーイとデイビー・ジョーンズである。前者は太陽の意志を受け継ぎ、世界に自由をもたらそうとした最初の海賊であり、後者は野心に満ちたデイビー一族のリーダーで、世界の王になることを企てていた。空白の100年の間、表面上は2人の主人公と世界を変えるための2つの全く異なる思想が存在していた。しかし実際には第3の勢力が存在していたのだ。イムはジョイボーイとデイビー・ジョーンズの陰で狡猾な台頭への道を見出していた。彼は悪魔の力を借り、最終的に世界を滅ぼす巨大な戦争を引き起こしたのである。結果から見れば、イムは当時の最終的な勝者であったが、そのために多大な代償を払った。過去の長きにわたる歳月の中、彼はマリージョアから離れることができず、パンゲア城内の生命力に満ちた花の間に隠遁するしかなかった。蝶は羽化を経験しなければ生まれ変わることはできない。イムがこの地に囚われていることは、まさに繭の中に閉じ込められたさなぎに対応している。この巨大な城こそがイムの繭であり、彼は自身が羽化して蝶になる時を待っているのである。花の間が常に生命力にあふれているのは、そのエリアが何らかの古代の科学技術によって強大な生命力を得ているからである。それはまるでエネルギーの源のように、イムの体を絶えず修復し、彼を全盛期の力まで回復させようとしている。そして、この待ち時間は1000年に近く及んでいる。空白の100年に勃発した巨大な戦争において、舞台上の主人公たちは無念の敗北を喫したが、彼らは最後の瞬間にそれぞれの手法で未来へ力を伝え、次の時代を支援しようとした。世界の真実を記した歴史の本文、和の国の地下に隠された古代兵器プルトン、凍結された大土戦団、未来へ送られた巨大ロボットエメと、時空を超えて答えを探す光月時、伝説の悪魔の実を守り続けるラグニル、そして太陽を象徴するあの麦わら帽子。いずれもそうである。
800年前、人々は強大な信念に駆り立てられ、勝利への希望をつなぎ、巨大な戦争が再び始まるその日まで持ちこたえようとした。D の一族は夜明けの旗を高く掲げ、再びイムに挑戦を挑むだろう。そして世間の目に魔王として映る彼もまた、冷酷無情な支配の裏に1000年を超える遺恨を隠し持っているのだ。ワンピースの結末は、イムが正式に登場した瞬間からすでに 30% が明かされている。空白の100年に関するいくつかの究極の秘密は、悪魔と呼ばれ、契約の力を持つこの悪魔の実によって次第に明らかになってきている。ここで振り返ってみよう。なぜ五老星が変身した際、怪物としての名称だけが記され、具体的な悪魔の実の系統が説明されなかったのか。この省略は意図的なものである。五老星の怪物の能力は自然に得たものではなく、イムから直接与えられた悪魔の姿である可能性が極めて高く、最高レベルの心神回帰医薬によってのみ共有できる力なのである。言い換えれば、ガーリング星も現在、怪物に変身する能力を備えていることになる。イムが所有するこの悪魔の実の革新的なメカニズムは、契約と悪魔にある。特定の代償を支払うことで悪魔と取引を行い、様々な超常的な能力を得る。これこそが契約の本質である。それは契約を結ぶ双方を縛るだけでなく、能力者であるイム自身にも同様に影響を及ぼす。イムがドミリバーシを発動する際、その代償は相手の寿命を奪うことである。一方、イムと神の騎士団の間で結ばれた深海契約の代償は、イム自身の何らかの要素である。私はかつてイムに関する分霊箱説を提唱したことがある。イムが五老星や神の騎士団と魂を結びつけることで、不死身の肉体と様々な強力な能力を共有しているという考えだ。イムを本当に打ち倒すには、まず彼の全ての右翼を打ち砕かなければならず、これも契約の一部である可能性が非常に高い。これまでのストーリーの中にも、極めて強力なメカニズムを備え、契約を定義できる悪魔の実が登場したことがある。シュガーのホビホビの実である。ドフラミンゴとイムには多くの共通点が存在し、ある意味でドフラミンゴは常にイムの支配システムを模倣してきた。今回はこれについての詳述は避け、ホビホビの実に焦点を絞る。この実は触れた生物をおもちゃに変え、そのおもちゃと契約を結び、相手を能力者の命令に完全に服従させることができる。このメカニズムは本質的にすでにイムの契約システムに非常に近い。違いは、ホビホビの実がまず人間をおもちゃに変える必要があるのに対し、イムの悪魔の実は全ての生命の体内に潜む悪魔の根源を直接利用できるらしい点である。イムはかつて悪魔こそ生命のあるべき姿と断言した。生命体は常識や理性に縛られているため、それを表に出していないだけなのだ。巨人族が悪魔化された際、その意識は悪意に支配され、本心に反する言葉を発するようになる。さらに彼らが浄化されるとき、この悪意は黒い影として具現化し、まるで人間の暗黒面のようであった。故に、イムが支配する悪魔とは、より人間の本質に近い魔性なのである。この能力は、生物の黒化と悪意の集合体と呼ぶにふさわしく、最強の魔王の力を表している。イムが降臨する際、その力は周囲の環境に広範囲な影響を及ぼし、一部の物体を悪魔化させる。これは極めて典型的な能力覚醒の特徴である。まるでギア5状態のルフィが周囲の環境をゴム化させたり、カタクリが地面を餅に変えたりするのと同じだ。悪魔の実の覚醒は、しばしばその能力の最も象徴的な特徴を増幅させるが、イムの特徴こそが悪魔化なのである。ベガパンクがかつて指摘したように、悪魔の実の起源は自然の進化ではなく、人間の欲望や進化への期待から生じたものである。イムが持つこの悪魔の実は、人間の貪欲な悪と狂気の魔の集合体に等しい。悪魔と契約を結びさえすれば、悪魔の力を手に入れ、世の人々の上に君臨することができる。しかし、そのために支払う代償とは一体何なのだろうか。以上が今回の動画の内容です。最後までご視聴いただき、本当にありがとうございます。もし、ワンピース漫画の熱心なファンであれば、ぜひ私のチャンネルを登録してください。皆さんの応援が私の動画制作の最大の原動力です。それではまた次回をお会いしましょう。